アスが鳴ってた。そのルートで飲めて。倍音的にはこの時点でもう同じんの倍音がいってたから。じゃあ6ポジで。たー、もうちょい左下。引っ張って。たー。失敗の歴史が積もり重なった同じルートをいつも行って、無力感からスタートして背後感が終わるのを繰り返すので、うんうん、その手前のなんだ4ポジ、はい、ただあその辺をやって、そっちもやって、あと切り替えて、うん、感を長くした状態で F を出すっていうのを先にやって、そこから上げていくから、あのアスの音とかハイベーとかっていうのは実質出てるんだとか、倍音的には到達してるぞっていう事実が頭の中に入っていくので、必ず手応えがちょっとでもあることを選んで積み重ねていってください。手応えがあるなんか練習のミニ練習フォーマットいっぱいこう見つけてって作って、それを重ねていく。